今回は自身が開発に関わっていたゲームをご紹介するシリーズです。今まで開発に参加した作品は15タイトル、少しお手伝いした作品や発売されなかったタイトルも多数みたいな感じでして、その中から今回はダージ・オブ・ケルベロス・ファイナルファンタジー7のオリジナル版、インターナショナル版、オンライン版、そしてガラケーでサービスをしていたロストエピソードも少しだけご紹介していきたいと思います。またこちらの動画はいつものゲーム紹介だけですが、ダージ・オブ・ケルベロスなど自身が関わったゲームの話せる範囲の開発話やメイキング的な舞台裏話に蔵出し映像などを入れたゲーム紹介をメンバーシップ限定で配信予定です。興味のある方はよろしくお願いします。というところで本動画のゲーム紹介はいつもの3人で参ります。ではでは、そんなのあった館へようこそ。ダージ・オブ・ケルベロスファイナルファンタジー7は2006年に PS2 で発売されたガンアクション RPG で、タイトルにある通りファイナルファンタジー7のコンピレーション作品の一つです。コンピレーションのシリーズとしては FF7 本編の2年後を描いたアドベント・チルドレンが AC、 FF7 本編の6年前から6年間のタークスを描いたビフォア・クライシスが BC、 FF7 の直前までのザックスを主人公としたクライシスコアが CC、 そしてこちら AC の後ヴィンセントを主人公として描いたダージ・オブ・ケルベロスが DC とアルファベット A からプラス C といったタイトルになっているのだ。まずはそんなダージ・オブ・ケルベロスの最初に発売された無印版からです。物語はファイナルファンタジー7のエンディングの一方その頃から始まります。本編のエンディングにいなかったユフィとヴィンセントが何をしてたのかというスタートになります。それとこの意味シーンに出てきてヴィンセントが思わず銃を向ける死体ですが、 FF7 本編でこの場所で戦った北条です。ヴィンセントにとってはものすごい因縁がある人物で、ジェノバに侵されていたこともあり、まさか生きてと銃を向けているのですが、本編を知らないと何が何だかわからないスタートですね。ちなみにこの後エアバイクに乗ったユフィがヴィンセントを助けに来ますが、助けに来た方のユフィがうえーとぐったりしてますが、これはユフィがめちゃくちゃ乗り物に弱いからです。これも本編をやってないとわからないですね。そんな感じで FF7 をプレイしているとわかる小ネタもあったりします。と言っても物語は本編キャラに新キャラを交えた新しい物語なので、いきなりでも遊べなくはないかと思います。そんな導入から3年後、アドベント・チルドレンから1年後、今作の主人公でもあるヴィンセント・バレンタインは自身のトラウマ、大きな心残りでもあるルクレツィアという女性がクリスタルの中で眠っている洞窟の夢を見ます。ふと目覚めると、そこはミッドガルにもほど近いカームの町ケットシーの中の人、元神羅のリーブからある相談があると町に呼び出され、宿にて待っているヴィンセント、折しもカームでは年に一度のフェスティバルが開催されていますが、その時突如神羅のソルジャー服を身につけた謎の軍団が町の住人を襲い始め、といった導入で神羅の闇とヴィンセントやルクレツィアの過去、そして自身すら知らなかった自らの秘められていた謎が明かされていくのだ。ゲームシステムは銃の部品を入手してカスタムさせ強くさせていったり、キャラクターや変身などの成長もあるガンアクション RPG となっています。ガンシューティングではなくガンアクションであり、銃によるシューティングだけではなく近接や変身も必要なのですが、移動も遅かったりジャンプが小さく役立たずだったり、回避もあまり意味がなく、アクション部分がどうしても弱かった印象です。プレイ感や難易度もファイナルファンタジーのスピンオフということもあり、 RPG 好きなライトユーザーのことを考えたバランスにはなっておらず、かなり歯ごたえのあるというか、無駄に難しいというか、もっさりアクションで照準も難しく敵も硬かったりと、なんとも厳しいプレイ感になっています。ただこのプレイ感に関してはオンライン版でいろいろ改善され、そのオンライン版のシステムをさらにオフラインの方へ持っていったのがインターナショナル版なのだ。実は結構システム的な変更や追加が多く、
ボイスが日本語から英語になっているのと、イージーモードやオンラインモードがなくなっていますが、イベントビューアーにオンライン版のカットシーンや各種イベントのデモムービーが追加されていたり、キャラクタービューアー、アートギャラリー、サウンドギャラリーの追加に、やりごたえがある様々なチャレンジが遊べるエクストラミッションが46ステージも追加されています。とにもかくにも、インターナショナル版は本編のゲーム調整がやっとガンアクションゲームになっており、通常移動も銃を構えての移動もスムーズになり、ジャンプも2段ジャンプで高く飛べるようになり、ジャンプ中に射撃や近接攻撃もできるようになり、回避もしっかりと操作の中使えるアクションになり、武器改造の分岐なども増えており、変身もリミットゲージを貯めて MP を使うタイプのものではなく、リミットブレーカーというアイテムになっており、アイテムさえあれば連続変身も可能と、別ゲームだろってほど変更、調整が施されています。これらはオンライン対戦用の調整だったわけですが、そのオンライン版の映像は残してなかったです。すみません。代わりにインター版でも見れるイベントシーンを流しておきます。オンライン版マルチプレイヤーモードの中身ですが、ダージ・オブ・ケルベロスのより前、FF7 本編のさらに前の時代、ミッドガルの地下に作られていたソルジャーの実験施設ディープグランドに、記憶をなくして放り込まれた一人のソルジャーとしてキャラメイクしてホームで装備を整え、クエストをクリアしたり、32人まで参加可能の対戦ステージでポイントを稼ぎ、ランクを上げることで受けれるメインミッションを受け、ストーリーを進めていく的な遊びでした。最終的にはツビエートまでなれるのだ。それとちなみにイベント中に出てくる一言も喋らないソルジャーが主人公イコールプレイヤーでキャラメイクできる仕様だったので、ビューアーでは性別や装備がイベントごとに違うのだ。エンドコンテンツ的なものとしては、やはり対戦で稼いだポイントがランキングボードに表示されるようになるので、ランキング争いを楽しんだり、ポイントで見た目を変えられる装備を手に入れたり。主に頭部だったと思いますが、チョコボヘッドだけが印象に残ってるのだ。みたいな感じでしたかね。わずか8ヶ月ほどでサービス終了でしたので、なんともかんともでしたね。途中からプレイオンラインのサービスになっていましたが、最初は P2P で動いてたので、更新終了後もサーバーなしでも遊べるようになってると良かったですね。最後に、ガラケーオリジナルのダージ・オブ・ケルベロスがあったことを知らない方もいるのではないでしょうか。それが、こちらのダージ・オブ・ケルベロス、ロストエピソード、ファイナルファンタジー7です。で、当然、今ではプレイできませんので、当時、自分がプレイした絵があった気がすると探しましたが、あったのが海外版のボイスなしのプリインストール版の映像でした。本来は日本語ボイス付きのものでご紹介したかったところですが、今回はその海外版の映像に日本語字幕をつけてでのご紹介とさせていただくのだ。一応アプコンして引き伸ばしてますので、世界一綺麗なロストエピソードの動画かもしれません。どうですかね。ちょっと、そのまま見てみましょう。こちら移植などではなく、ダージ・オブ・ケルベロス本編の4章から5章の間の WRO 本部からニブルヘイムへ向かうまでのエピソードという立て付けになっているガラケー専用のオリジナルゲームとなっていました。 NTT ドコモの903シリーズのプリインストールとして開発されたもので、これを遊んでた人、どれくらいいたのでしょうか。めちゃくちゃエイムがオートだったので、ボタン連打してればクリアできそうで意外と簡単でもなく、サクッと死んでゲームオーバーになる記憶がありますが、ガラケーなのにちゃんと 3D でしっかり作っていて、意外と驚きの出来だったのだ。
というところで、ダージ・オブ・ケルベロスシリーズのゲーム部分の紹介でした。ダージ・オブ・ケルベロスの動画はいろいろと制作エピソードがあるので、後編動画としてメンバーシップの方で公開させていただく予定です。メンバーシップは近日開設予定です。ゲーム制作サイドからの話をしている限定動画や先行動画、公開動画の別映像バージョンなどなど置いていく予定です。興味のある方はぜひよろしくお願いするのだ。ではでは、今後もいろいろなゲームをこんな感じでご紹介していきますので、よろしければコメント、グッドボタン、チャンネル登録などなどお願いするのだ。